おはろばんは説です。見てくれてありがとうございます。今回紹介していきます武器は2つ目のスナイパー、リー・エンフィールドですね。これを紹介していきます。銅より上にワンショットキルを放つボルトアクションスナイパーライフルですね。いや、このリー・レンフィ、ベータ版の頃ですと、コモンウェルスという別の名前だったんですが、今回製品版ではリー・エンフィールドになっていますね。で、装弾数は標準で10発。拡張をつけると15発ですね。マガジンも上から差し込むタイプのやつではなく、下からぶち込むタイプですね。撃つとこんな感じです。はい、こんな感じですね。いや、まあね、この銃に関しましては、まあ、こちら目は当然こんな、当たんないんでね、運次第なので、当たらないですが、この銃は、もう一つの武器ですね。もう一つスナイパーあるんですが、ボルトアクションのやつですね。で、それと比べますと、コッキングがこっちの方が早いんですね。ですが、覗き込むスピードがこっちの方が遅くなっておりますね。もう一つの方が早いですが。大体このぐらいがもう最高レートですね。コッキングキャンセルみたいなやつができるかと思いますが、私しないので、そのあたりのもう解説とかは今回やりません。はい、遠距離から撃った場合はこんな感じですね。やっぱりコッキングが早いので、次、二人目狙う時とかっていうのは即座に撃つことが可能ですが、やっぱ構えるのが遅いのでクイックショット向きではないかなと思うのですが、どうでしょうね。ちょっと微妙な感じしますね。で、さらに銅より上じゃないと1、え、ワンショットキルにはならないので、そのあたりがちょっと難しいかなという感じもしますね。手を開始。上空に敵の偵察機。上空に敵の偵察機。はい。ではですね、ワンショットキルの範囲を見ていきましょう。今回は彼に協力していただきます。まずはですね、腰より胴よりでしたね。上ということで、大体もう股間あたりだと一撃ではないんですね。こんな球を一撃で受けても耐えるこの子はすごいと思いますが、当然足とか狙っても一撃ではありませんね。では手ならどうでしょうか。手は大丈夫ですね。手はワンショットキル可能でしたね。ではですね、こういうモーションもあるんだ。お腹ですね。股間よりちょい上のここら辺ですね。打ちます。ああ、やっぱり胴より上ですので、お腹だとワンショットキルではないですね。ですが腕、もうこのラインで腕に当てさえすれば倒すことは可能ですね。ではこのベルトのちょい上あたりですかね。このサイドバックっぽいところを打つと、あ、ここもダメですね。お腹は完璧ダメですね。腹筋が硬いようです、どうやら。では、もう胸ですね。この、手榴弾かわからないタクティカルがついてるようなところを撃つと、当然一発ですね。
ということはもう一撃キルできる範囲というのはすごく限られてきますね。確実にワンショットキル狙うにはもう胴より上、確実に腕かお腹より上ですね。ですのでもう胸あたりですね。頭、胸、腕が一撃ですね。で、ちなみにこう背中を狙う時とかはここら辺ですね。まあ、真ん中というか背中あたりですか、肩甲骨あたりを狙えば一撃かなという感じがしますね。それでは実際に使っていきましょう。今回のアタッチメントはラピッドファイアと、なんだっけ、機動構成ですね。これで頑張っていきます。で、この銃を頑張って練習したんですけど、今回のスナイパーゲーするくらいむずいです。ほんと難しい。だから全然上達しないの、なんの。来ない。投げとこう。やば。やば。もうね、なんか、エイム中の感度も今回遅めになっているのか知らないですけどね。横もやったな。ああ、後ろから行った。来ないぞ。わお、早い。こんな感じで、なんか、いつもと同じような感覚で撃つと当たんないんですよね。人いるよね。あれ？いたよね。あ、危ね、もう一人いるな。ほら、当てたのに今。危ない危ない、後ろいる。どこ？どこ？危ない。貸して。あ、ラッキー。偵察機呼んで。後ろから来てるね。ちょっとサブマシンガンを使わせていただきます。いけるかな。マジしくった、マジしくった、マジしくった。危ね。前にいるね。あ、後ろから来てるな。あ、すげえ、エイムがずれる。危ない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 。うわ、見えねえ。集中砲火行きましょうか。だいたいこの辺が熱いんじゃないかい。上にいるっぽいもんね、もうすでに。偵察機来たな。なんかいる。あー、マジか。滑空爆弾出したいな。リスポンこっちなんだよな。来るか？いないのかな？結構インスティンクトっていう基礎トレを今回つけてきているから。敵が画面外から狙われてるとって言ったっけな？言ってないよね、多分。黄色く光るから。それで分かりやすくなってるんですね。何何何？近くにいるね。あ、今いた。こっち、顔、来た。うそ。もうこんな感じで、ほんと、当てても倒せないっていうことはほんと多いからな、この銃。頑張って当ててんだけどね。ああ、もう、よっしゃ。いる。倒す。これは。危ね。もう一人いるね。うわ、もう邪魔するよね。人が頑張ってる時に。あ、降りてったな。オッケー。前から来るな。よし。惜しい！マジ惜しい。あ、危ね。来るか？来そうなんだけどね。当たんない。マジでマジで。ハンドガンしか使ってない。今回ハンドガンの実況じゃないぞ。あー、惜しいな。そろそろ滑空行くか。
さて、この中だよね。2が3。OK。で、サブウェポンありきの銃かなとも思いますね、これ。一発って倒せなかったら、もう一発追加でハンドガンに切り替えて撃つことができれば、もう一撃で敵を倒すことができますので。うわ、どこに行くかわかんねえ。1キル差か。やばいやばい。うわ、惜しい。うわ、マジか。ああ、当てたのに。上空に敵の偵察機。オッケー。貸して。12発。よいしょ。偵察機来たね。もう俺関係ないけど。あ、マジか。サブマシンガン強すぎんだろ、このゲームは。上空に敵の偵察機。やばいね。やばいね、これ。やばいね、これ。嘘、マジか。顔出したのが間違い？上にいる。危ない。あ、マジかよ。アーサルトライフル使ってるな。ちょっと待って待って待って。待って待って待って。無理無理無理。無理って無理って。あぶね。コッキングしてリロードして、ペーペー車貸して。あ、弾入ってないし。あぶね。全然スナイパー使ってないな。オッケー、オッケー、リスポン来い。偵察機、一人投げてきた。待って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 。頼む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 。惜しい惜しい。やった。あー、報われた練習が。あー、嬉しい。あ、やった。あ、で、今回エンブレムを7値にしてきてるんですね。これ俺。あ、スナイパー使うか。来た、スナイパーのドラッグショット。嬉しい。で、サーバー切れるんでしょ？あ、やっぱりね、案の定だね。あー、やったー、もう。リー・エンフィールドは俺の今日、もう最大の敵やね。はい、ということでね、リー・エンフィールドを使っていきましたが、コール・オブ・デューティーの中で、一番本当に史上一番難しかった武器です、このリー・エンフィールド。構えるの遅いから、ラピッド・ファイヤーとかじゃなくて、なんだ、コッキング早いって言っても、構えるの遅いから、なんか、クイックショット向きでもないし、当てたとしても、胴より上じゃないと、もう胸あたりじゃないと倒せ、お腹当てても倒せないから、なんか、コッキング早いっていう利点がもうメリットなのかどうかもちょっとわからないような銃だから、どうなんでしょうね。やっぱ構えるのが早くて、一発で倒せないような、胴より上でしか倒せない、スナイパーの方がいいんじゃないかな。構えるの遅くて威力低いっていうのはちょっとどうなのかなっていう感じはしますけど。はい。ではね、レアドロップ行きましょうか。はい。気を取り直してね。あ、エアかなこれ。あ、レジェンドか。ぶっ潰す。もう一回。5個あったら、エピークやった。エピークつって、これなんか俺ちょっと嫌な予感するんだけど。このバトルウォッチってやつね。ちょっと嫌な予感するんだけど、これ。あ、違うな。お！バトルウォッチ。お！かっこいい。あ、いいね。いいね、これ。待って待って。あ。ん？どうなのかな？アイアンサイトこれ見やすくなるのかな？でもなんかリアサイトが見づらくなってそうな感じしますね。このなんか、ジュースのプルタブみたいなやつより、なんか見づらいような感じしますけど。おー、やったよ、バトルウォッチ M1941 のエピック当てましたね。今作結構いろんな武器の、こう、レジェンダリーが当たるような気がしますね。気のせいかな？わからないけど。
はい、それではですね、最後までご視聴ありがとうございました。今回はね、リー・エンフィールドね、こいつを使っていきました。とっても難しかったです。もうこれを使える人は本当にスナイパー上手い人だと思います。使いこなせる方はですね。でですね、最後までご視聴ありがとうございました。また次回ですね、別の字を紹介していきますので、もしよろしければぜひ見てください。それじゃあ、またね。